ウッドフェンス作りのパート2ですね。前回は古いフェンスを解体して新しく建てる予定のフェンスのための基礎を作って基準となる柱を2本立てたところまでやりました。なんで今回はその続きになります。ではどうぞ。前回立てた基準の柱の角をつなぐようにして水糸を張っていきます。この張った水糸に対して柱の角が沿うようにして間の柱を順番に立てていきます。ここからの作業は前回の後半と同じですね。汚れ防止のためのマスキングテープをフェンスブロックに貼ります。続いて柱の方にも同じようにマスキングテープを貼っていきます。そしたらバラスを入れて柱金具がちょうど底づくように調整します。高さがあったらモルタルを水で練ります。インスタントモルタルを使ってるんで水入れて混ぜるだけです。練り終わったらモルタルを使って柱を固定していきます。柱とフェンスブロックの間からモルタルを流し込んでいきます。流し終わったらしっかり空気も抜いていきます。柱の水平の調整と確認ですね。普通の水平器でもいいですけどこいつあるとすごい便利です。こんな感じで立て終わりました。続いて L 側の直角の部分に柱を立てます。こっちはこの基礎材使います。ウッドデッキ用の基礎材ですね。こっちウッドデッキ立ってるんでそいつと連結する前提でこいつを選びました。なんで基礎もその分少し浅めですけど連結するんで大丈夫かなと思ってます。他のフェンスブロックと比べて作業は特に変わらないです。根巻きしたモルタルが乾く間に他の柱の仕上げをしてます。目地ごてを使って入りきらなかった細い部分の仕上げをやってます。ブロックについたモルタルは乾いてからだと取れなくなるのでスポンジでこの時点で拭き取っておきます。根巻きしたモルタルが乾いたんで埋め戻しを行ってます。埋め戻しとセットで転圧もしっかりやってます。柱を基礎材に留めていきます。4本穴開けてネジで留めるだけですね。他の柱と比べてすんごい楽なんですけど、こいつだけでウッドフェンス立てるのはおすすめしないです。あくまでウッドデッキと連結前提なんでこいつを使ってます。デッキと連結する用の材料の準備ですね。寸法を測った後チップソーを使って切り出しを行ってます。切り出しが済んだらデッキと同じ色で塗っておきます。塗装が乾いたんで切った材料を柱に連結するように留めていきます。この 2x サポート材でウッドデッキと連結します。さっき留めてたのはウッドデッキの床板も延長する前提だったんでそれ用の根太を留めてました。その根太に対してサポート材で留めてます。デッキとの連結完了ですね。後でウッドデッキの床材を作ってここを塞いじゃいます。ちょうどねプランターが入るサイズで延長したんです。これでようやく全ての柱が立て終わりました。いやー長かった。で眺めてたら柱の金具が気になったんでちょっと塗ります。そう柱を黒で塗ってるんで結構遠くからでも目立つんですよね。それもそれでありかなと思ったんですけど、悩んだ末に塗ることにしました。ただ金具めっちゃかかってるんで脱脂と密着論で下処理はしたんですが、剥がれる可能性も結構あります。安いラッカーの塗料なんでね剥がれてきたらもう一回塗るか、アセトンで落としちゃうんで落としちゃうのも手かなと思ってます。これで柱周りの作業は全部完了です。柱に留めていく幕板の準備をします。追加で買った材料はホームセンターで大体の大きさには切ってもらったので、まずは塗装からですね。前のフェンスから取り外した板も再利用するので軽く洗っておきます。乾燥タイムですね。もともと貼っていた板がダークオークの色で塗ってあって、で今回追加で買ったやつはウォルナットで塗りました。デザインをどうするか本当に最後まで悩んだんですけど、ウォルナットとダークオークの2色をストライプにして横張りで貼っていくことにしました。
廃材をカットして寸法を合わせていきます。ホームセンターで買った材料も大体なんで一緒に合わせて最後の調整をしました。切り出しが済んだらそれぞれの色で小口をちゃんと塗っておきます。廃材の方はダークオークの色で塗ってました。ウッドデッキと同じ色ですね。乾燥したら先に下穴を開けておきます。 2x4 定規を使って正確に開けます。ずれるとね、ネジ位置ガタガタになって見栄え悪いんですよね。下穴を開ける作業が終わったら今度は柱に留めていく準備を始めます。取り付ける板の端末がきれいに一直線に揃うようにストッパーの役割をする板をクランプで留めてます。こんな感じで端末を突き当てて一直線になるように使います。これでだいたい2面分の量ですね。こいつらを留めていきます。板間の間には 10mm のアルミの角材をスペーサーに留めていきます。基礎の水平出しでも使ってたやつです。あらかじめ開けておいた下穴を使って柱側にも下穴を開けます。下穴が開け終わったらコースフレットで柱に留めていきます。7面あるんで単純作業なんですけど結構時間かかる。なので完成まで早送りでどうぞ。一面完成ですね。繰り返しの作業なんですけど、だんだんと形になっていくんでやってて楽しかったです。この2面は下穴を開けてあるんでサクサク作業してますけど、実際は100倍速なんでね、結構時間はかかってます。そうで 1x4 の板材貼ってるんですけど、ロットごとに幅が微妙に違ってて調整しながら貼り付けしてます。ここの左の柱だけ少し突き出した状態で止めてったんで、事前に下穴を開けられなくってつどつど柱と一緒に開けてました。なんで他の2面と比べて少し時間がかかってます。扉がつく予定の場所の反対側ですね、同じように横の当て板を作って位置出しをして止めてってます。横位置を出してでアルミ棒を挟んで縦位置を出して下穴を開けてで止める、これの繰り返し。L の部分はこいつ使います。直角クランプですね。持ってたんですけど初めて使いました。なんで持ってたかもう覚えてないです。で水平器で水平も確認して柱に留めていってます。竹で隠れちゃってるんですけど、こっちの右側の柱からも突き出した状態で留めてってます。なんで下穴を開けられなくて、もう真ん中とセットで現物合わせてここは留めてってましたね。なんで他と比べて結構時間かかりました。そう、他と違って2面を1枚で貼ってるんですよね。ここなんで1枚で貼ってるかっていうと、L の部分の初期の都合ですね。もともと縦張りするか横張りするかをもう本当の直前まで決めなかったので、柱の立て方もどっちでもいいように立てたんですよ。もう横張りだったら板分1枚後ろにずらしておけばこんなことしなくて済んだんですけど、しょうがないですね。板張り終えました。L 字はこうやってワンバイサポート材で勝利しました。本当はこの見えてる柱の面に直接止めるのが一番強度的にも嬉しいんですけど、言った通りね、柱の位置が最後まで動かせなかったんでしょうがないです。ただね、綺麗についてるし裏面なんでほとんど気にならないです。あとはこれに笠木かエンドキャップをつけてで扉を作ってつけたら形になるのかなっていうところなんで、次回まったり作業しながら完成させたいと思います。
よかったらまた見てください。ご視聴ありがとうございました。